札幌の奥座敷定山渓。こちらのホテルの自慢はもちろん源泉かけ流しの温泉です。特に7階にある2人で一室およそ10万円のプレミアムルームでは、部屋から雄大な景色が一望できます。それだけではありません。いやー、お部屋もソファーもこうやって大きくてすごいゆったりできますね。でもこちらのお部屋、この広さだけではないんです。部屋のすぐ横にこのようなお風呂もついていて、部屋からすぐに入ることもできるんです。1年の疲れをゆっくりと癒したいお正月。新型コロナの5類移行後初めての年末年始とあって、こちらのホテルではすでに予約がいっぱいという人気ぶりだといいます。例年より早くご予約をいただきましてですね、ご予約が埋まるペースも早かったように思います。高いお部屋、温泉付きのお部屋ですとか、広いお部屋の単価の高いお部屋からご予約が入ってきておりました。やはりそういった制限が一切なくなっての年末年始ということで、やはりお客様の期待というんでしょうかね、そういったものが多かったのかなというふうに思います。旅行会社大手 JTB の調べでも、年末年始の1人当たりの旅行費用は4万1000円と過去最高になりました。国内の旅行者数もコロナ前の 96% まで回復してきました。一方、先月道民に人気のハワイの専用デスクを設置した旅行会社 HIS です。年末年始に人気の渡航先はというと、1位バンコク、2位台湾、3位ハワイとなっております。ハワイを押しのけ、物価の安いアジア圏が人気です。コロナ前ですと、チャーター便が運航したりしまして、便数がたくさん飛んでたりしたんですけれども、まだそこが戻っていないという現状があります。円安の影響ということもありますでしょうか。物価高という影響も一部あるかと思います。HIS によりますと、道内の年末年始の海外旅行予約状況はコロナ禍前の3割にとどまり、年明けに期待したいということです。年末年始の過ごし方を街の人に聞いてみると、お正月は家族みんな揃って子どもたちも家にいる予定です。特に何かするっていう予定はなくて、自宅でのんびりする人や帰省して家族と過ごすという声も聞かれました。国内旅行や海外旅行を楽しむ人に、お家でゆっくりという人も、それぞれの過ごし方で年末年始はあっという間に過ぎそうですね。